はい、皆さんこんにちは、こんばんは。今回はね、アクションカメラを買おうと思ってね、物色していましたらね、これ国内発送でね、1210円、送料込みですね。でね、アクションカメラ売られてたんでね、ついついゲタモン好きのね、私としてはね、買ってしまいましたね。はい、中身ね、開けてみましたね。これね、なんかガタガタするなと思ったら、こういう形でね、なんかね、ビニールの袋にぐらいね、入れとってほしかったなという。ね、このまま裸でね、入ってたんで、なんか異様にね、ガチャガチャするなと思ってたんですけどね。本体はね、こんな感じですね。一応防水のね、ケースに入ってますね。30メーター防水ですね。ケースはね。これをこうやって。一応ね、Amazon のサイトにはね、HDMI の端子がここにね、ついてたんですけど、これはね、ついてないですね。USB、マイクロ USB ですかね。それと、あと、マイクロ SD カードのね、挿入口ですね。あと、ここはバッテリーになりますね。バッテリーはね、3.7V ですね。900mAh でね、書かれてますね。これね、Amazon でね、非常に評価が低かったんでね、まあ試しに、まあ衝動買いしてみたんですけどね、バッテリーに至ってはね、なんか重さがね、普通の半分ぐらいしかないとかいうね、レビューもあったんでね、これちょっとね、重さをね、測っておきましょうかね。バッテリーのね、重さは 10g ですね。4K にね、ついてる方の電池が 17g ですね。さっきの1210円のね、アクションカムについてたね、電池が 10g なんでね、やっぱり中身抜いてますね。ここまでやるか、中華製みたいなね。本体とバッテリー込みでね、44g、45g ぐらいですかね。まあ、とりあえずね、最初にセットされてた防水ケースですね。これが 91g ですね。あとね、取扱説明書はちゃんと日本語でね、こういう形で A4 用紙にコピーされてるものがね、計5枚入ってましたね。スペックになりますけどね、背面ディスプレイが2インチね、レンズが140度広角、あと動画静止画が撮れます、静止画像が 10メガまでね、1メガから。まあこれ多分嘘じゃないかなと思いますけどね。あと動画解像度が 1080p 15フレームですね。720p の30フレーム1秒間にね。というんでね、まあこれもね、1080はどうもできないみたいですね。720が限界じゃないかなと思いますね。あと動画フォーマットがね、AVI になりますね。まあ今到着した直後にね、これスイッチ入れてみましょうかね。これね、全然バッテリーが充電されてないみたいでね、うんともすんとも言わないんで、ちょっと充電してみようかなと思いますね。充電用の、ね、ケーブルはこんな形でついてますね。今ね、電源ケーブルを挿しましたね。そうするとこういう画面が出てきますね。で、これね、今充電してますね。これでちょっとしばらく置いておこうかなと思います。LED はね、一応この赤と青ですね。あと、上にね、上部にこの緑色のね、LED がつきますね。あとね、取り付け金具はね、こういう形のやつがね、入ってましたね。これで全てですね。これとあと、このバンド関係ですね。これが入ってましたね。これで以上ですね。これとさっきのこの本体とね。メニュー画面になりますね。これね、なんかボタンを押してからね、ワンテンポ遅れるんですよね。レスポンスが非常に悪いですね。これでね、一応、サイズ設定ですね。180p720VGA ね。
日本語にした時のね、初期設定画面ですね。バージョンですね。SJ4000。まあこのね、アクションカメラもどきのね、ちょっと総評になりますけどね、まあ1080に設定しようが720に設定しようがね、まああのパソコンのプロパティで見たらね、 640×480 のね30フレームしか撮れませんのでね、静止画もね、あの 640×480 しかね撮れませんね、設定どういう風にしようがね。まあでもね、金額は1210円でね、まああの防水ケースも各種アダプターもついてますんでね、まあ金額も安いしね、防水のケースもついてますんでね、まああのチャリンコ用のねドライブレコーダーとして使うんであればね、 OK かなと思いますね。まあ証拠のね動画があるのとないのとではね、だいぶ違ってくるんでね。まあ本日はね以上になります。ありがとうございました。失礼します。